はい、会津坂下町の居酒屋熊福に来ています。こちらでは居酒屋でありながら驚きのパフェを提供しているということで、先ほどトッピングしているものを見てしまったばかりにドキドキが止まりません。パフェが開きました。ハバネロとかですか。テレビをご覧の皆さん、刺激が少し強いかもしれませんので、次の映像にはご注意ください。こちら何というパフェでしょうか。はい、激ヤバ昆虫パフェになります。激ヤバ昆虫パフェです。本物の昆虫が。本物なんですか、それは。本当のやつ。こちらは何という昆虫ですか。はい、時期によって変わるんですけど、時期によって変わるんですか。ガムシとか、あとバンブーワーム、あとフンコロガシなどが載っております。おすすめは今日はどちらですか。今日はフンコロガシなんですけど、そちら女性のお客様とかは結構こう悲鳴上げながらでもこう笑いながら食べるんですけど、男性のお客様は結構食べれない方が多いです。八重さん、本物なんですか。フンコロガシ、こちら本物ですか。本物です。フンコロガシって衛生的に大丈夫なんでしょうか。食用で、はい、ちゃんとした衛生管理されたところで育った昆虫なので大丈夫です。安心して食べることができるんですね。ではフンコロガシって私見たことなかったんですが、今パフェの上で初めて出会いました。初対面のフンコロガシってどういうことやねん。こちらアイスと一緒にフンコロガシいただきます。無理しなくてもいいですけど、でも食べて、ジョリジョリ動いてない。ジョリジョリちょっと今命を感じましたが、すごくジョリジョリと豆を食べてるかのような、そんなこう歯ごたえがあって、このアイスのクリーミーさとなかなかよく合ってるなと。大丈夫ですか、無理やり引き出しないですか。いやでもなかなか美味しかったです。ありがとうございます。そしてですね、この他にも、ロシアンたこ焼きとあって、はい、これたこ焼きの中のどれかに虫が入っているということで、今はこれは見本ということで中がむき出しになってるんですが、これもゲーム感覚で楽しめますね。普段は見えないので、はい、ゲーム感覚で、はい。そしてですね、私虫を食べましたけれども、なんと虫には栄養がたくさん入ってるんですね。はい、タンパク質も豊富、そして必須アミノ酸や鉄分ミネラルも豊富なんです。ということで、これから虫虫する季節が続きますけれども、皆さん虫を食べてみてください。虫を食べてみてくださいってコメントは初めて聞きました。いや、どんな味なんでしょうね。それすごい気になる。気になってますけど、八重さんちょっと顔引きつけますか。でも豆みたいで美味しいって言ってましたもんね。食べてみないとちょっとこのインパクトはわからないですね。すごかったですね。はい、中継でお伝えしました。